聞くぜ。 聞くぜ。
Agnes!こいつは効くぜ。フルブースト、攻めるわよ。
悪いな。チャンスだ。触れました。攻めるなよ。こいつは効くぞ。切り裂け。させるかよ。 こいつは効くぜ。 私に力を。
達成ですね。入金を確認したわ。癒されますね。どうかしましたか？今一瞬光ったような、気のせいでしょうか。周囲を警戒しろ。そこだ。何なのよあんたたち。というか、なんで私に気づいたわけ？企業秘密だ。それよりあんたの方だろ。その猫耳のようなフォルムに今の身のこなし、もしかしてグリムキャッツっつう知女か？誰が知女よ。例の噂の何かの迷彩でよく見えませんが、体のラインがはっきりと分かる格好、あれが大人ですか？いつか私もダメですよフェリちゃん、真似したらダメです。タグ、子供の教育に悪いだろうが。うるさいわね。これがグリムキャッツのスタイルなの。やっぱあんたがグリムキャッツか。あ、そうよ、私がグリムキャッツよ。何よ、文句でもあるの？いや、どうでもいいんだが。そもそもあんたたちこそ何者？遊撃士じゃあなさそうね。女の子もいるみたいだけど、ただ者じゃないわね。もしかして私を捕まえに？誤解です。
私たちは CID から依頼されて。 CID？ やっぱり体制側じゃない。そっちの男もなんか気に食わないし、力ずくで押し通らせてもらうわ。面白い、やってみろよ。怪盗との戦闘、いい訓練になりそうです。はっ、後悔させてやるわ。話を聞いてくださいよ。相手になるぜ。さあ覚悟なさい。ブーストするなら今よ。フルブースト攻めるわよ。どうしたの。こっちだ。そらそら、ステータスを表示します。シャドウブーストのチャンスです。ガンガン行くぞ。ユースビフアルアハブアンファスナ、チャンスです。見せてあげるわ。炎よ、我らの息吹を。バーサー呪いぜ。食らえろ。シールド展開。全チャンスです。これはどうでしょう。ブーストレベル最大です。癒しはホワイトヒーロー。
します。後期です。返すぜ。そうだよ。そこだ、フェリー。そこです。スタンです。チャンスです。それ。バンさん。全力で行きましょう。ガンガン行くぞ。炎よ。そうだよ。やっ。せーの、いただけ。後期です。えいっ。そこです。あん。チャンスだ。こっちだ。そうだ、そこだ、フェリー。フェリーちゃん、捕らえました。燃え上がれ。少しはやるみたいね。それ、アニエスさん。上等だ。炎よ。ドライブ開始。そうだよ。やっ。ワイルドスナッシュ。借りは返すぜ。こいつは効くぜ。どうだよ。いや、アニエスさん。よし、望むところです。見せてあげるわ。ガードスの攻撃。
シャードブーストのチャンスです。炎よ、ブーストするなら今よ。頑張ってください。そうだよ。いや、シールド展開。やっやっ、私が相手です。やっやっ、あう、付き合い。嘘、ひるんだ。なんなのよ。ま、こんなもんだろ。なかなかやるじゃない。気に触る男ね。こうなったらこっちも本気で行くわよ。さあ、後悔させて。遅れたらどうしよう。もう、あんたたちのせいだからね。そうね、これ以上はちょっとやばいし。どういう事情があるかは知らないけど、あなたたちは悪い子じゃなさそう。でもそこの男は覚えておきなさい。いつか絶対目にもの見せてやるから。お前たち、それはこちらのセリフだ。よっぽど縁があるようだな、スプリガン。新顔もいるようだが、とりあえずご同道願おうか。
皆さん、作品は楽しんでいただけましたか？ゾーイ役のジュディス・ルンスターです。ジュディス・ルンスター、私的に印象に残ったのは、なんといっても後半のあの脱出シーンですね。何せ撮影の際は共演者も含めてクルー全員でずぶ濡れになりながら、10回以上も撮り直したんですから。監督ったら、もっとじゃ、もっとエロ、情熱的にダイブしろなんて容赦なくリテイクして、さすがにちょっと切れかかりましたよ。面白かったぞ。よろしければご馳走いたしましょうか。お久しぶりですね、バンさん。首都で少々所用がありまして、あなたにお目にかかるのも含めてね。近くに私どもが経営する主家がありますので、少々話を聞いていただけませんか？あれは確か兵ゆえの。やっぱりあの男、ただ者じゃなさそうね。私にも気づいてたみたいだし、ママたちにも相談しなきゃ。ヘイユエ貿易公司社長のサオリーと申します。お嬢さん方、今後もお見知りおきを。まあそれも一面ですが、それは残念。こちらとしてはあなたとは良好な関係を築きたいと思っているのですが、まあせっかくですし、お食事の前に話だけでも
聞いていただけませんか。実はバンさんにはコートに出張していただきたいのです。そのコートで最近厄介事が続いていましてね、警察やギルドにも頼れないこともあって、ほとほと困り果てているのです。無論我々兵ゆえも対処するつもりですが、我らが振るう力はあまりに大きすぎる。そこでスプリガン殿の手をお借りできないかと思った次第でして。やるからには徹底的に一撃で、これが長老方の方針です。今のアルマータはかつての中規模マフィアだった頃とはわけが違います。狙いの見極めも含め慎重を期してかかる必要があるでしょう。挑発されているとはいえ、短絡的な報復などは避けるべきかと。ただ跳ね返りが一人いるのですよ。兵ゆえにまだ所属していない溢れんばかりのカリスマのある問題児が。少々長くなりましたが、食事前のお話はこれくらいで。これ以上はバンさんが出張を引き受けていただいてからといたしましょう。
いいえ、実は私は明朝クロスベルに立つ予定でしてね、この場で返事がいただきたいのですよ。そこで黙られるからあなたには期待してしまうのです。言うまでもなく保険です。そちらは応じていただけるか分かりませんので。そうご理解いただければ。大陸中東はバリス四国から取り寄せた秘伝の生ドライフルーツを使った前菜です。まずはご賞味あれ。大変貴重なものでして、ヘイユエでもめったに手に入らない一品です。依頼を引き受けてくださったら16種詰め合わせの特箱をお送りしましょう。もちろん報酬とは別に、あくまで感謝の気持ちとして。いかがですか、晩さん。